気象情報をお伝えします。まず今日の気温を振り返ります。最高気温は各地平年に比べて2度から4度ほど高くなったところが多くありました。秋田市では6度7分、仙台市では9度5分、福島市では3月下旬並みの12度7分となりました。一方、最低気温は各地